平均台に臨んでいるところですが、残る2人が10点満点を出しましても中国の総得点を上回ることができませんで、中国の優勝を確定しました。5連覇です。そして残る最後、中国は陳水平の演技です。この連続ですね、すごい。最後にムーンサルトを持ってきました。非常に安定してます。シリーズからの抱え込みの2回宙返しです。曲奏が変わってきています。手拍子です。鮮やかに見せてくれました。陳水平実践出るんじゃないでしょうかね。スローパートとそれからあの動きのダイナミックな部分と、はい、鮮やかなコントラストを描いてくれましたね。はい、非常に柔らかい女性らしい動きに変えてきましたね。前はラテンの速い曲でやってたんですけれども、はい、非常に表現力豊かに演技してくれました。この拍手は10点満点を催促する拍手です。ここまで他の3カ国は全ての演技終わっています。そして今すでに優勝を確定している中国の最後の演技者の陳水平、4年前のソウルアジア大会のチャンピオンが、その大トリといいましょうか、最後にただ残っての演技、ゆかは10点満点。10点出ました。見事な10点満点。4人の審判文句なし10点。